パパ、うん、僕はもうすぐ死ぬんだね。バカなこと言うんじゃない。嘘だ、僕は知ってるんだ。僕はもうすぐ死ぬんだよ。何言ってるの。今日は世界一位の人がお見舞いに来てくれるのよ。そうだよね。嘘だ。嘘じゃない。世界一位が来るわけないじゃないか。世界一位の人が来てくれるの。いやー、こんにちは。本当は世界一位だ。いやー、あわよく今年は3位になりかけたんだけれども、今年も1位だったよ。おめでとう。でもどうやって世界一位になれるの。例えば世界5位がいるよね。しかしそのいつが世界5位だったとしても、僕は世界1位なんだよ。南米の主婦層のあたりじゃ私を8位だと言っている男も。